ふふふふふ。こんばんは、中村ゆき子です。私は、神戸で活動するアートグループキャップのメンバーで、ジンバブエのムビラという伝統楽器を演奏しています。今日は、私たちが六甲ミーツアート芸術散歩2020で、開催されているイカスビラプロジェクトですね。建物一棟そのまま、私たちのメンバーの作品が展示されているのですが、そちらの今日はホールからお送りいたします。今日の作品は国久真由さんによるイカスペインティング、吉沢祐樹さんによる集と神野英子さんのワークショップによる天井画と増田真紀子さんによる照明により、構成されているイカスビラのホールです。六甲ミーツアート芸術散歩は、11月23日まで六甲山神戸の六甲山で開催されております。その期間中、毎週水曜日、そして、時々週末土曜日にですね、このように開催、ライブ配信を行っておりますので、概要欄から YouTube チャンネル登録もしくは Twitter フォローしていただけますと、お知らせが参りますので、その、チャンネル登録よろしくお願いします。もしこの配信見ておられる方がいらっしゃいましたら、コメントいただけると嬉しいです。Hi, my name is Yukiko Nakamura. I'm a member of CAP. CAP is an art group, and then we are exhibiting entire hotel. And then today I'm doing live streaming from this hall made by Mayu Kunihisa, is a painter, and Yuki Yoshizawa made those people, and those uh, ceiling painting uh, a piece of workshop work by Eiko Kamino, and then these lights are created by Makiko Masuda。伊野さん、コメントありがとうございます。こんばんは。今日も見ていただけて嬉しいです。はい。
バイワ高がだバイワオンデ高がだバイワ高がだバイワ高がだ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 バイワ高がだバイワオンデ高がだバイワTinuremekeza nekutienda bamwe Zimbabwe. Balikulamba vaka batisisa chinyakale nechikazao. Tichiwa tienda zikuru nekuti pakulila vorusiwo. Rumutini mira wembira. ジンバブエの伝統曲ネマムサンゴという曲を演奏しました。私はジンバブエのムビラを演奏しています。コメントいただいているようで嬉しいです。ありがとうございます。しのさん、なんだか素敵な絵文字が並んでおります。加納千佐子さん、スペース31でも演奏してほしいです。ありがとうございます。ぜひそのうちよろしくお願いします。信子森さん、今日も微妙なアングルでいい感じ。そうですね、たくさんの作品があるので全部入れ込めれたのが結構嬉しいです。帰宅中なので音は帰ってから聞きます。よろしくお願いします。
中盤からピリッとしてかっこいいね。ありがとうございます。嬉しいコメントいただきました。毎週水曜日朝10時から、それと時々ですね、週末このように夕方からも演奏しております。今日の作品は、国久真優さんによるイカスペインティング、吉沢祐樹さんによる集、神野英子さんのワークショップによる天井画、増田真紀子さん制作の照明で構成されたイカスヴィラの、ホールから配信いたしました。またよろしければ、ご視聴くださいますようよろしくお願いいたします。ではご視聴いただきありがとうございました。